あのさ、冷房つけっぱなしでもいいじゃん。俺が持ってきてさ、消したんだから。なんでそう感触起こすんだよ。物だって生きてんだよ。生きてないよ、バカ生きてるわけないだろうが。はい、大丈夫です、かい、もーちゃん大丈夫ですか。生きてないだろうか、バカタレ。まあいや、そんなことはどうでもいいけどさ、いいじゃん、冷房さ、つけっぱでも。冷房のこと言ってんじゃねえよ。感触のこと言ってんだよ。あ、イライラさせっからだろうが。いちいちさ、あなた51歳でしょ、まあ。別に俺も親に養われてるから人のこと言えないけどさ、それでいちいち電話させないしないでくんない？めんどくさいんだけど。じゃなんで隠すんだよ。なんで勝手に冷房消したせいでさ、俺全然眠れなかったんだよ、昨日。関係ねえだろうか、そっちに冷房ついてんだか